今回は中華風のロールキャベツの作り方を紹介します。鶏ガラスープで煮たロールキャベツをオイスターソースのあんをかけた料理です。それでは作っていきましょう。材料は茹でたキャベツ8枚、豚ひき肉 200g、 生姜小さじ1、玉ねぎ1/4、干し椎茸1枚、細かく刻んだキャベツ 150g です。ひき肉に下味をつけます。塩を1つかみと胡椒を軽く振りかけます。醤油大さじ1と紹興酒大さじ1を入れます。味の素を少量でよく混ぜ合わせます。肉に粘りが出るまでよく練っていきます。ここでよく粘りを出すことで肉が柔らかく仕上がります。このくらいまで肉を練ります。そうしたら野菜を全部入れます。ごま油を大さじ1入れます。よく混ぜ合わせておきます。粉を入れて押し込むと野菜の水分が出てしまうので優しく混ぜ合わせます。全体的にまとまったら OK です。肉を8等分に分けます。それを卵黄にしておきます。茹でたキャベツを入れ、その上に軽く小麦粉をまぶします。肉を真ん中より手前に乗せ包んでいきます。最後に余った部分を中に押し込んで包みます。ロールキャベツを鍋に並べます。その上から温かい鶏ガラスープ、または元を溶いたものを 300cc 入れます。火をつけ、沸いてくるまでしばらく待ちます。肉が軽く沸いてきたら、蓋をして弱火にして15分くらい煮ていきます。15分くらいしたら蓋を取り、火の通り具合を確認します。箸などで刺してみると分かりやすいです。ロールキャベツをさらに取り出しておきます。スプーンですくうと取りやすいです。ロールキャベツから出たスープに鶏ガラスープを 200cc かけます。
砂糖を小さじ1を入れます。塩と味の素を調料入れます。醤油を大さじ2分の1入れます。オイスターソース大さじ1を入れます。あれば色付けに中国醤油を投入します。片栗粉を大さじ1入れ、とろみをつけます。最後にしっかりと沸かせば餡の完成です。さらにロールキャベツを盛り付け、その上からオイスターソースの餡をかけていきます。これで中華風のロールキャベツの出来上がりです。キャベツと豚肉の旨味がオイスターソースに絡んで深い味わいになっています。このチャンネルでは簡単なまかない料理や本格的な中華料理の作り方を紹介しています。よかったら高評価とチャンネル登録をお願いします。リクエストなどありましたらコメント欄にお願いします。最後まで見ていただきありがとうございます。また次回よろしくお願いいたします。